皆さんこんにちは、野崎萌香です。今日はルトウィル博士に来ていただいて、事務所の後輩の加藤ちゃんと一緒に恋愛相談に乗ってもらいたいと思います。イエイ、よろしくお願いします。お願いします。まさかのこの組み合わせ。そう、まさかの組み合わせでしょそれでは早速どんどんいきますか。そうですね。追いかける恋愛をよくしちゃいます。追われる恋と追う恋、どっちの方がいいの？私結構追いかける恋愛をしちゃいがちなんですけど、はい、これが正解なのかどうかっていうよりは、どっちの方が幸せなのかとか、なるほど、そういう角度からのアドバイスが聞きたいなっていう、うん、恋愛に疲れてないなら追うのは楽しいですね。うん、だんだん年齢が重なるにつれて、いろんなことが疲れてきて、もう恋愛いいよと、うん、なったら追いかけられる方が幸せです。追いかけたい派なの？そうかもしれないですね。でもなんか10代の時ってとにかく追いかける恋愛しかしなくて、追われる恋愛で満たされなかったんですよ。うん、この先輩とかに、やっぱり女は追われる方が幸せよみたいな、うん、そうですね。例えば追う恋愛で、その追った相手は手に入るんですか？大体手に入りますよね百戦錬磨の加藤ちゃんです。ねえ、ないよもう今振り返ってみると意外と手に入ってないです、心までは。追う恋愛をしたいなら、追った相手の心をつかむテクニックまで持ってたらもう最強ですけどね。追いかける恋愛をして、後々振り向かない相手にいずれか追いかけられたい。なんか難しいレベルのゲームじゃないけど、こうすれば振り向く、こうすれば追いかけられるっていうのが持ってると、もうゲームのように男性が思い通りになってくるんですけど、それじゃあ違いますか？そんならそうしたいですね。それってさっき話してた、うん、その男子高校系男子にしか、はい、うん、できない方法なんですか？そんなことない。全て、男子高系じゃない共学系の男子も落とし方があります。ただそのゲームで完全に勝つようになると、恋愛が全然つまんなくなっちゃうっていうのはあります。でもなんか、ね、ゲームを今まではしたい気持ちもあったんですけど、ゲームじゃない恋愛もしてみたいみたいな。一回ゲームをやり方を覚えちゃうと元に戻れなくなっちゃう。え、そうなの？あるじゃん、その例えば、投資でも何でも、その仕事を知っちゃうと知らないところに戻れないっていうか。だからその恋愛テクニックを知っちゃうと、もうそれで男性は思い通りになっちゃうけど、あの純粋な気持ちは全部消えちゃいます。どうしよう。どうする？今私狭間にいるってこと？分岐点ですね。今までその特にね、その恋愛テクニックとかを調べずに、まあ、やってみて、うん、こう仮説検証じゃないけど、はいはいはい、感じだったから、うわ、どうしよう、どうします、もう終わりにしましょう。そうねそろそろまだまだ大丈夫ですけどね、恋愛楽しんで、うんうんうん、はいはい。いつも私が思うのは、その、うん、私の友達たちの中で男の人からすごい追われて、うんうん、それで、まあ、付き合ってみるかみたいな感じで付き合ったとして、はい、うんうん、でもいつの間にか女性の方が好きになっちゃってるありますね、というパターンがめちゃくちゃ多くて、うんうん、その逆を目指したい。そうそう、その仮説検証でその逆として、はい、こっちがめっちゃ追って、うんうん、すごい好きな人に好きになってもらったら、こっちがもう追わなくなるっていう風にするのが一番楽じゃないですか、うん、相手がすごい好きでいてくれて。そうね、向こうが苦しむけどね。それができるのか？あ、それはできますね。向こうが好きになった瞬間、こっちほっとけばいいですから、うん、最初にこっちから走り出しをした方が相手に好きになってもらえるってことですか？追いかけるときはね。ただ追いかけるときは、前の動画でも言ったけど、うん、女性の場合下心を見せると男性冷めちゃうんで、あ、冷めない場合もありますよ。それが難しい。ある一定以上、つまり私はあなたのこと大好きですっていうのをガンガンにこう言ってくると、男性その興味ちょっと失うんですよね。ただ一定以上美しい人はそうじゃないかもしれないけど、それでも言わない方がいいんですよ。男性が本気になって付き合ったときに、もうそこからほっとけば同じように男性が追いかけてきますよ。振り回す恋愛長続きしないっていうのはありますけど、ね、逆にどっちも追いかけたり追わない恋愛ってあるんですか？ありますね。それってどんなものなんですか？お互いに自立していて、うん、時間のある時に会うとか、うん、まあ、なんだろう、完全に信頼関係ができていて、うん、安定した恋愛っていうのはあります、まあ、大人の恋愛ってやつですか？大人の恋愛ですね、はい、それで、でもそれってドキドキしなそう。まあドキドキは減っちゃうかな、うん、確かにおっしゃる通り、はい、精神的には落ち着く？落ち着きますね。ホームなんか疲れたら彼に言うみたいな。じゃあ逆に今の流れでいくと、こう若いうちはそういう大人の恋愛、追ったり追いかけたりする恋愛じゃなくて、うん、今はちょっと駆け引き的なゲームを楽しんでても大丈夫？そうですね、何のテクニックも知らないまま楽しむのは、例えば映画、恋愛の映画とか恋愛のドラマあるじゃないですか、はい、あれって多分経験してるからめちゃくちゃ楽しいんですよね、うん、あれがゲームが分かっちゃうと何にも楽しくなくなっちゃうんで、その知ってる時期がないと、あのキュンとする感じとか切ない感じ、うん、だからそれをいっぱい味わった方がいいと思います。味わえますじゃあ次行きますか？行きますか？次行きましょう。最初は誘ってもらうのを待った方がいいですか？最初って何ですか？一番最初のデート、
1回目のデートにこぎつけるときこぎつけるときね、誘ってもいいです。あ、誘ってもいいんだ。重要なことは、まあ、一つはその性の対象か対象外かで、うん、男性はあのテンションが変わるんですよね、うん、まず性の対象って言ってその恋愛対象だとしたら、うん、好きかどうか分からないっていう状態を作ればいいですね、うん、で対象外だとしたらもうなんか時間を奪うのは嫌なんですよ。奪われるのが嫌でしょ、うん、あの好きじゃない人と一緒にいるのが嫌ですよね、そしたらまず好きにさせるところから始めなきゃいけないんですよね。そのどっちにいるかをまず見極めなきゃいけないと。じゃあ好きかどうか分かんないけど、うん、ちょっと好きなんじゃないかな自分っていう状態に持っていけばいいってこと、うん、相手好きかどうか分からない状態の場合は好きにさせるってことから始めるんです。分からない時はね、どうやって好きにさせるのかが問題じゃない、うん、それは簡単で、その簡単でもないけど大抵その男性って相手を見極めながらも、うん、自分どう思われてるのかも気にしてるんですよ。だから、まあ、女性もそうですよね。だからそれはあなたのこと好きですよ感を出せばいいですよね、うん、それはその目を見るとかもあるし、自分が好意あるよっていうのをアピールしすぎても良くないですか。最初例えばアピールしたとしても翌日から連絡が取れなかったらあれってことになりますよね、うん、アピールしたと思ったら次離れればいいので、それはあり。一緒に会った時に好意があるなって思っても、はい、いきなり連絡が途絶えたりとかしたら、うん、それは追って LINE とかした方がいいですか、それとも、ま、とりあえず待っとこうって感じの方がいいですか。まあ、これ恋愛のテクニックの話ですけど、うん、相手の持ってる時間感覚より長い方が勝つんですよ、うん、駆け引きって、うんうんうん、相手が1週間という時間感覚だったら1ヶ月っていう時間感覚を持ってたら勝ちますので、そんな気にしなければいいんですよ。確かに確かに、うん、でも逆に駆け引きでいつも不安に思うことが2つあって、はい、1つは駆け引きをしてるってことが相手に見透かされちゃってちょっと冷められちゃうというか、うん、駆け引きでこう返信の時間とかを空けすぎて本当に俺のこと好きなのみたいな感じで、うんうん、距離が大きすぎた、そう、その加減が難しかったり、うん、まずその駆け引きをしてるかどうかって本当のところは分からないです相手は、うん、だからそう疑ってるだけですね。で言葉が結構強力で、私は駆け引きが大嫌いだと、うん、言ってしまうとこれはかなり力があります。なるほど、確かにメモですねでも言葉でちゃんと表現するって大事ですよね。もしも駆け引きしてても私駆け引き嫌いなんだよねって言われたら、駆け引きしない人なんだって思うんで信じちゃう、うん、そうですそうです。だから言葉は強力なんです。であとその距離を置きすぎたらまた距離近づければいいんで、うん、あの手に入らない距離になると興味を失い、手に入った距離になると興味を失うんで、この間を行ったり来たりすればいいんですよ。うん、これも感覚。そうで、あとその駆け引きをしてない感を出すために仕事が忙しいとか、うん、なんかこう彼が信じそうな何かを持っておけばいいんですよ。駆け引きで禁止事項みたいなのあるんですか。例えば他の男性をちらつかせてはいけないとか。それ気になる。それでもさ、ちらつかせた方がいいの。まあ多分本当に駆け引きが上手い人はちらつかせないです、うん、どっちに転がるか分からないことはなるべくしないです、うん、でその不誠実な女性を嫌いな男性も多いんで、うん、他の男性をちらつかせるっていうのもなんていうか不誠実感がありますし、うん、あと面倒くさい、うん、そうだから仕事で忙しいとか、恋愛にそんなに依存してないの方が安全です。でもです。次行きますか。行きましょうか。はい、恋のドキドキは3年って聞いたことがあるけど本当？ドキドキずっとしたい。マンネリしないこと、マンネリ化しないことは？よくあの歌もあるじゃないですか。3年目の浮気みたいな。古い歌ですね。古い。3年って恋愛の賞味期限っていう説は本当なのか。ね、ああ、それはですね、ヘレン・フィッシャーっていう研究者がいて、人類学者ね。それが世界中の統計を見ると4年目で離婚してる人が結構多いと、そこにピークが来てると、そこから出た説です。そうなんだ。でもそれってその前に冷めてんじゃないって僕は思うんですよね。うん、その4年目に離婚するから4年目で冷めてるってことないだろうと、うん、そうなんですよ。なんか逆に3年もドキドキしたら疲れちゃう気もする。そうですよね、確かに。だから僕思うのはやっぱ人は手に入ったと思った時に興味を失うと。で最初の恋愛とかはそのなんていうか思い通りにならなかったり、結構初めてのことが多いんで、まあ、長持ちしたりするけれども、まあ、だんだん慣れてくるとすぐにあこれかこれかって分かっちゃうと、もうすぐに冷める、うん、で冷めない秘訣はやっぱりその彼氏なんて彼女が思い通りになりそうでならないとか、あるいは それなりに距離があるとかです。だから同棲は良くないですよね。同棲の経験がなくて、でも興味はあるけど。同棲は楽しいですよ。楽しいんですか。でも結婚するっていうことを決めて、はい、その前に3ヶ月間じゃあ同棲してから結婚とか、うん、それとも結婚してから一緒に住んだ方がいいですか。相手のテンションを高いままでいさせるためには、同棲はしない方がいいです。じゃあ結婚する時から同棲、はい、ただ一方で相手を見極めたいって気持ちもありますよ、ね、それは同棲した方がいいんですよね。同棲しても例えば重なる時間を減らすとか、うん、あとはその、まあ、すっぴんになるべくしないとか。3年難しくない？難しいよね。でも女の方 の, あの
の負担多くない？そう。だってお男性はずっとすっぴんでしてたし、そうそう、なんかずるい気がしてきた、ね、そんなに合わせなきゃいけないのかな。いや、それは相手を思い通りにしたい場合です。確かに、ね、あの駆け引きをする側がいつも大変です。そうなんだ。でも相手を翻弄できますから。確かに。どっちを取るか。同棲してるけどもこうドキドキ感を失いたくないっていう場合は部屋を3つ持つ。3つ。あの2人が一緒にいる部屋と違う部屋みたいなのが必要で、うん、毎晩一緒にその寝るっていうのはダメです、はい、そうね。まあ数ヶ月だったら大丈夫だけど本当は別々のベッドの方がいい。あの、悲しい。これも男性、まあ、女性もそうなんですけど、すごい神経質で一緒に寝られると苦しいって人もいます。あの全然気にしない人もいて、その辺分からないですよね。昔付き合ってた人がいまして、はい、うん、付き合いが長くなってから、うん、ま、ベッドがあって、うん、こっち側頭で寝てて、うん、彼が逆さまで寝るっていう方法にしたんです。ベッドは1個しかないけど、お互い、うん、くっついて寝たくないから、ね、逆さまにして寝ようってやったら、うん、うまくいきました。それ新しい、いいかもね、それ。それいいかもね。それ別々感を味わうってことね。別々感、あの、私の横には足があるんですけど、それは置いといて、うん、それはね、もう嫌になってます、2人が。嫌じゃないみたいな。ああ、わかる。あ、いいですね。それ、だからお互いに気を使いながら、まあ、同じ部屋だとしても例えば、彼がいるときは私はなんかジムに行ってるとか、うん、こう上手に離れるっていうことですよね。ぜひお試しください。頭逆で寝るじゃあ次行きます。はい、常にハッピーな子がいいのか、ネガティブな面を見せた方がいいのか、なんかギャップを見せた方がいいのか、うんうんうん、私結構ポジティブな方だから、いつもポジティブでいて、はい、ポジティブすぎて、うんうん、なんか男性がちょっと引きそうだなって思って、逆にちょっとネガティブだったり自分に自信がない人の方が、うん、俺がそうそう弱さを見せた方が俺が守ってあげなきゃみたいな感じになるのかなっていう、うん、それはねまさにその通りで、楽天的な人とか明るい人が男性好きです、うん、でも自分が幸せにしたいっていう欲があるんですよ、うん、で完全に幸せな人ってもう幸せにしようがないん で、うん、で昔からあるね、あの物語って大抵なんか、主人公のシンデレラとかなんかそういうの不幸で、うん、それを王子様を助けるみたいな、ね、あれ気持ちいいんですよね男性もね、うん、普段は楽天的なんだけど実は悩みがあるとか、うん、それを彼が解決したら気持ちいい、うん、だから楽天的なんだけど影があるはいいですよね、うん、そう、それがすごい難しいのに、ちょっと悩みを見つけて悩みを探して探すもの、そうそう相談とかだから別に全部解決できるから一人で強いな。ただそれって例えばそのペットボトルの蓋が開かないから開けてもあれなんですよ。お願い、そうそう、その私ができないからやってくれるなのでいいんですよ、はい、彼の専門性とかが生きたらもっと嬉しいかもしれないです、ね、他の男性にはできないけど俺はできるっていう、なんかメンヘラな人の方がその恋愛的にうまくいくのかなって。メンヘラね、全くメンヘラじゃないからあのメンヘラはまず落ちやすいですよ、だから、いろんな人はメンヘラを狙いますね。自分は助けがいがあるし、僕は弱ってて助けてもらいたいし、いい関係が築けるんですけど、まあ、一つ言えるのは男性は程よい努力で幸せにしたいんですよ。めちゃくちゃ大変になるともう逃げ出しちゃうんですよ。自分が快感を感じるぐらいの、あの手助けはしたい。そう、だからペットボトル開けるのはいいけど家まで送ってくのは嫌だみたいな。だからメンヘラになると行き過ぎちゃうんで、多分最初は捕まえられるかもしれないけど全員逃げてくっていう。女子でしてもらい上手な人いるじゃないですか、うん、はい、私は全部もう自分でやっちゃうんですよ、うん、はいはいはい、でそのしてもらい上手になるにはどうしたらいいんですか。うん、それ勇気を出してちょっとしたことをやってみる、頼んでみるんですけれども、別に自分が困っていることが本当はどうでもいいんですよ、うん、これしてあげて彼は幸せになるんですよね、うん、だから頼めば頼むほど彼は幸せになるんで、うん、なんかちょっとしたことをどんどん頼んでみる。そのメンヘラではないわけだから、うん、悩みをね、それこそちょっと気軽なものを作ればいいだけだから楽っちゃ楽じゃない、うん、悩みを作るのもね、難しいよね。悩みないからな。そうか、仕事とかどうなんですかね。仕事関係の助言とか。でもなんか偉そうに言われるのも嫌だから、ね、うん、そうだね、私も頑張る。それはあるんですよ。で偉そうに言ったことを実行してうまくいったまで行ってゴールなんですよ。おすすめの映画あるでもいいんですけどね、うん、そういう悩みだったらいいですね。めちゃくちゃ面白かったみたいな、で彼以上にそれにハマるみたいな。次行きますか、はい、好きな人の前ではテンパって余計なこと話したり考えすぎてうまくいかないのに、興味ない人からモテます、まあ、だから好きな人の前ではテンパっちゃうと、で興味ない人の前ではモテますと。好きな人の前でも自然に振る舞うコツは。私です、はい、このプライベートでも大体滑るんですよ。
滑るって笑いを取ろうとしてるんですよ。まあ滑るというかうまくいかなくて、はいはい、でどうでもいい人にはモテるんだけど、うん、そのそれこそバラエティでもバラエティ出ると滑って、家とかでバラエティじゃない時は面白いんですよ。そう、うんうん、一番面白いのカトちゃん、私の後輩で。だけどテレビとか出ると、あの緊張してテンパって全部滑るし、恋愛も好きな人の前だとテンパってなんかもうダメなんですよ。昔あの 僕もテレビに出てたことがあるんですけど、あれ慣れてないですかね、その彼氏の前に。慣れてないとうまくいかないってことないですかね、うん、でもやっぱ好きになった最初の方ってなかなか慣れない。でもそれってもう好きな時点で負けてない？そうそう、さっき言ったけど好きになっちゃうと大変ですね、おっしゃる通り。だからこの人はジャガイモだと思わなきゃいけないんだよ。いやでもジャガイモにはモテるんですよ。でも私はジャガイモじゃなくてメイクインにモテたいんです。ジャガイモじゃん。ありがとうございます。男性についてよく分かれば分かるほど、うん、あの自然でいられます、うん、あと好きな人を 5,6 人持っとくと。でもなんかそれってカルマポイント入りません？カルマポイント、何カルマポイントって。好きな人5人いるってなんか自分の心が綺麗じゃないみたいな。あでも付き合ってるわけじゃないんでいいと思います。あ、そっか。付き合う人は1人で、その恋愛がうまくいく人は2パターンあって、はい、そのいろんな人を好きになって好きになってくれる人を選ぶっていうのは絶対うまくいくパターンで、もう一つはなかなか好きにならないけど相手にめちゃくちゃ言われたら好きになるっていう人たちはいつもうまくいくっていう、うまくいかないパターンはもう最初から好きになっちゃうっていう、これは大変。でも私もすごい分かるなって思ったのは、その誰か一人になんか好きかもって思いそうになったら気持ちの分散する、うん、でもそれはその恋愛でとかじゃなくても仕事にもうちょっと頑張ろうとか、うん、趣味をもうちょっと頑張ろうとか、もう分散しないと一人に行くと絶対ダメになっちゃう。そうそうそう、おっしゃる。気持ちが集中しすぎると絶対ダメ。でも楽しくないですか？でもそれ楽しいけど。確かに楽しいと思う。でも楽しいけど集中して他のことにも分散させなきゃって思ってる時は一番楽しい、うん、大人の楽しみですね、例えば。ちょっと一歩先を行ってます。次行きますよ、はい。駆け引きは苦手ですが、恋愛に駆け引きは必要ですかっていうのも、はい。これ私の友達ともいつも悩み相談の時に、うんうん、なんか好き好きは出さないでちゃんと駆け引きした方がいいのか、はい、もっとピュアに、うん、なんか相乗りとか私恋愛リアリティショーが大好きなんだけど、結局うまくいってる人ってすごく素直に喋ってる、はい、あの駆け引きとかあざとさとかじゃなくて、恋愛リアリティショーではなく、うん、本当のリアルな恋愛ではあざとい女性が大体モテちゃうんですけどね。結果ね、結果ね、うん、よく男性がこの子あざとい、この子あざとくないって言ってる人大体逆だったりします。そうです、うん、本当わかる。お前バカだなヤバいやつがピュアだと思ってるよね。そう、本当逆だから、うん、でも思うのがその犬とか猫とかでそれに対する接し方ってあるじゃないですか、うんうんうん、猫って構いすぎると嫌がっちゃうし、うんうん、その接し方を知ってれば最終的にその自分の布団の下で丸くなってたりするじゃん、うん、一緒に寝たりできますよね。そうそうそう、うん、だからそれって猫に対する接し方を知ってるわけですよ、うん、で男性も接し方を知ってればそれを駆け引きって呼んじゃったりしてるけど、接し方って呼び換えればいいんじゃないと思うんだけど、嫌悪感とかを持たずに駆け引きって言葉ってすごいなんか、うん、そうそう、なんか悪じゃないけど、うん、猫にね駆け引きしてるわけじゃない、うんうん、そうそうそう、猫を知らない人は猫に好かれようとして嫌われたりするじゃん、うん、そういう意味では駆け引きと呼ぶなと、うん、じゃあ新しい言葉にしますね。なんかちょっと最近それを友達と喋ったんだけど、うん、なんか小賢しさは必要だよねってなって、難しい、あざといと小賢しいって小賢しいの方が、はい、ちゃんと先のことを考えながら賢く生きる術みたいな、はい、まあ、したたかというちょっとしたたかじゃないけど、でも小賢しすぎるとちょっと一緒にいると怖いじゃないですか、うん、だから可愛い、うん、プラス小賢しいでキャワザカシーっていう、ね、キャワザカシーってちょっと硬いしそうな気が、可愛くて賢く生きる、あそれはいいかもっていうのをキャワザカシーっていうのをやっていったら女子はモテるんじゃない、モテて、うん、あの賢く生きれるんじゃないかっていう。確かにあの目先の言葉考えてるとやっぱ振り回されちゃうよね。そう、来年のあの流行語大賞のキャワザカシー、キャワザカシー、おーそっか、こっから始まるそう、じゃあ次いきます。はい、初デートの後気を使いすぎてどっと疲れて勝手にデートしたくなくなってしますと。初デートだとまだ沈黙とかに耐えられなくて初デート疲れないコツはありますか？初デート気使いなんですよ、めちゃくちゃ、ね、めっちゃ使うんですけど、うん、使ってるポイントがずれてるから、そう、ね、秋からは気を使ってないと思われてしまうそれ一番すごいじゃないですか。でも気を使ってるのに気を使ってると思われてないでしょ。いや困るんですよ、本当お前は気を使わないねっていろんなところで言われるけど、めちゃくちゃもうここでアンテナ張ってるたまり、はいはいはい、でも察する能力高いタイプですね。察する能力は高いんだけど人によってそれがずれちゃうんだと思う。でも相手が気持ちよくてもう一回会いたいとしたらちゃんとうまくいってるってことですけど、疲れちゃうんですよ。最初の30分ぐらいはもうどうでもいいと思っていい、うん、もうどうでもいい。大抵の場合相手も盛り上げたいんで、うん、
別に最初の30分緊張する必要はなく、この2時間後にうまくいってればいいと。で30分アイドリングです。最悪うまくいかなかったとしても、あのデートが終わった後に今日体調悪かったけどすごく楽しかったって送ってくると大体 OK、うん、いつもなんか電車の帰りの電車であちょっとあの沈黙喋った方が良かったかなとか考えて、わかる、私もお風呂でさ、うん、ずっと反省会するタイプ。でも最近思ったのは、うん、はい、とにかく誰といる時でも、うん、無理しないことと、うん、素直でいることと楽しむこと、この3つだけあれば絶対に同じ印象になると思う。あの確かに楽しむこととても重要だから、あと素直でいる、最初から素直でいれば相手も素直になってくれるから、お互いなんだろう、偽らない関係が作れるんじゃないかなって思う。だ素直で言うと、うん、まあ、恋愛の場合相手を騙すやつ多分いるんですよ。で大抵の場合その、私結婚願望あるんですって言われた時に、こいつ落とすのは結婚願望あるのかな得だなと思うと、うん、いや僕もあるんですよって言うんですよね。でそうするとこう晒した方がコントロールされやすい。じゃあどうしたらいいの。まあ、恋愛 の, そのテクニックを持ってる人は相手にいっぱい喋らせて、自分はそっちに逆に合わせるんですよ。あ、じゃあいっぱい喋らせた方がいいんだ。だよくあるパターンが、デート3回ぐらいまでしたら急に相手が辞めたみたいなパターンってあるんですよ。あります、突然帰ってこなくて相手に晒させといてこいつ違うなと思って、横浜中華街まで行ったのに4回目連絡が返ってこない。いやそれもいろいろありますけど、ね、それなんで他の女性と並行してるパターンもあるでしょうし、あとなんか見極めて、例えばですけどちょっと贅沢しすぎだから違うなとか、なんかいろいろあるんですよ。この人しかいない、逃したくないと相手に思わせるにはどうしたらいいですか。これじゃないやっぱ一番聞きたいやつ。前撮った動画でもちょっと言ったんですけど、はい、男性は女性を4つの価値で見てると、性的な価値とパートナーとしての価値と結婚相手としての価値と自由を邪魔しない価値、この価値を高めておくともうかけがえないと思えるんですよね。でこの人しかいない、逃したくない相手に思わせるには、相手がすぐ手に入っちゃうと興味なくなるんですよね。だから手に入りそうで入らないっていう時間をどれだけ長くさせるかなんですよ。付き合うまでのこの期間で変わるってことですか。それはその通りで、最初は個人を個人と思ってなくて、なんならサービスの一つというか、たくさんあるものの一つ、でその人を手に入れるために頑張り続けると、だんだんかけがえのない存在に変わってくるんですよ。他の女性と差別化されるんで、まあ1ヶ月は伸ばしたいところですね。あとまあ付き合った後はさっき言ったようにラブラブの期間をたくさん持つと、楽しかった思い出として思い出をちゃんと作る、思い出すごい大事、エピソードすごい大事、はい、こんなに思ってくれてるから好きっていう風にはならないんですか、はい、男性は結局自分が頑張らないと好きにならないってこと。こんなに僕のこと思ってくれてるで好きになるかってこと、あんまりないな。実際にはそう思ってくれると、じゃあ仕事頑張ろうみたいな。やっぱり反比で、いろいろ勉強になったね、うん、かのちゃん。ちょっと今情報過多でちょっと、そうそう今、頭がちょっとぼーっとしてるぐらい情報が入ってきたんですけど、フットウェル博士、いろいろ教えてくださってありがとうございました。すごい楽しかったです。めっちゃ楽しかったです、はい、またぜひお願いします、ね、あの個人的にも、ね、はい、個人的にまた相談に乗ってください。ありがとうございます。それではみんなまたね。